はい、YouTube をご覧の皆様、こんにちは、アルハルです。今日もちょっとお酒を紹介したいと思います。今日もちょっとビールを紹介したくて、ちょっと買い物に行ってたらちょっと気になったものがあったので、ちょっと紹介したいと思います。こちらです。はい、こちらになります。どういうの？ウルフセブンですかね。ウルフセブンというビールです。こちらちょっと気になってた、ちょっと、なんかあるな、あ、こういうものがあるなってのは知ってたんですけども、ちょっとたまたま売ってあったんで、あ、これちょっと飲んでみようかなと思ってちょっと今日、買ってきました。ウルフセブン、ベルギーのビールですね、こちら、うん、でアルコール度数が、7.5%、 ちょっとビールにしてはちょっと高、まあ、ちょい高めかなって形ですね、うん、いや、この、まあ、狼が吠えているラベルがいいですね、ウルフ、うん、でこのウルフシリーズって結構いろんなものが出てるみたいなんですけども、まあおそらくこれはスタンダードになるんかなってちょっと勝手ながらそう思ってるものをちょっと買ってみました。うん、気になったらちょっと、うん、これをまあ買ってからどんどんちょっと飲んでいきたいなと思いますね。うん、でこちらキャップもすごくいいですね、ウルフセブン、うん、ちょっとピンボケしてるかな、あ、見えますね、ウルフセブン、うん、いいですね、うん、じゃあ今日はこちらを飲んでいきたいと思います。はい、それでは、ちょっといただきたいと思います。うん、ウルフね、こういう動物系シリーズだったら、動物系シリーズって勝手にしちゃいけないけど、ライオン、ストアウトっていう、ライオンの絵柄が描かれたストアウトビールがあるんですけど、それがすごく自分大好きで、うん、また今度紹介したいと思います。うん、まあ、とりあえずこちら今日はこの、ウルフという、ビールをいただきます。ベルギーだからね、まあ、どういう風になってるか、まあ、結構気になってる方だともう言うかもしれないですけど、私プシュって1回で開けないんですよね。こう肩が入れてからもう反対側から入れるんですよ。そしてキャップが綺麗に取れますんで、肩側だけこう近くかって入れたら結構へこんだりしちゃうんでですね、まあ、あったりして、私はこういう開け方をします。それではいただきます、ウルフセブン。はい、それではいただきます。うん、ちょっとゆっくり注いだからね、うん、ちょっと泡は少ないですけどね、いつも通り、うん、まあ、普通のビールみたいな、うん、ちょっと濁ってるかなっていうような色合いですね、うん、ちょっと濁いがある、まあ、ゴールドみたいな感じですな、うん、それはちょっといただきます。はい、はい、それではいただいてみます。飲みやすい、うん、すごく飲みやすくて、ちょっと酸味がちょっとくるんだけど、その後にちょっと苦味が結構グッ、うん、てきますね、うん、苦味がグッてくるんだけども、そんなほんと一瞬、ほんの一瞬、うん、これちょっと苦味がちょっと苦手な人でも飲めるじゃないかな。意外かなって思うけど、ほんとふってもう消えますね、これは、うん、すごく飲みやすいビールですね、うん、そうだ、ベルギービールですよね、うん、
まあ、結構なんか飲みやすいバランスの取れたビールだなと思いますね、私は。爽やかな飲み口ですね、これは、うん、ああ、いただきました。なるほど、うん、こういう夏場とかちょっと疲れたなって、ちょっと、さっぱりしたもの飲みたいなって感じだったらいいビールだと思いますね。多分、ルーフか、オーカリーだろうな。ご視聴いただきありがとうございました。またぜひよろしくお願いします。アルハルでした。では。